周りはもう雑巾でこう仕上げてもらって、で外面もう外さないから、基本全部もう雑巾で仕上げてもらってました。でフィンの方は詰まりとかがあったら全部歯ブラシとかで全部こすって、で、フィルターの方は一応掃除機がけしてから、水で仕上げる感じ。写真は全中央でしっかり撮ってもらってわかりました。で、養生を必ず引いてもらって、下の汚れ必ずこぼれたりしたらもうちゃんと取るように。大丈夫です。じゃあ、あとは脚立のボリオリの落ちる危険があるのでそこだけ気をつけて、あと暑いんで水分しっかり取るように。わかりました。じゃあ今日よろしくお願いします。空は揺れ途方に暮れたまま降り止まぬ雨の中あなたを待っていた人影のない駅で夏の終わり夏の終わりにもただあなたに会いたくなるのいつかと同じ風吹き抜けるから追憶は人の心の傷口に深くしみり霞立つのべに夏草は茂りあれからどれだけの時がいたずらに過ぎただろうかせせらぎのように誰かが言いかけた言葉寄せ集めても誰もが忘れゆく夏の日は帰